ここは池田町にある十勝牧場の家。ここにはコテージが7棟あり、バス、トイレ、水道が設備されています。コテージでの過ごし方はいろいろありますが、今回は首都圏を中心に流行の兆しを見せているボードゲームで遊びました。今回遊んだゲームはカルカソンヌ。フランスに実在する城塞都市カルカソンヌの地図を作っていくのがテーマです。コテージの中では友達4人組がカルカソンヌで盛り上がっていました。私は知らない。あ、でも誰か、あ、ここ誰もいない。私はでかいの作りますよ。まだまだ、まだまだ作ります。ボードゲームはみんなで盛り上がりますね。ゲームで楽しんだ後はテラスから続く食事をする部屋、ガゼボで夕食です。食材は敷地内のレストラン森のキッチンスクエアに、十勝や道内からの旬の野菜、お肉、海鮮などが用意されており、好きな食材を購入してガゼボで食事をします。乾杯。よし、焼きましょう。焼こう。美味しそう。早速備え付けのグリルで焼き始めました。美味しそう。皆さん大満足みたいですね。自然の中での遊びと食事、時間が経つのを忘れてしまいそうですね。